ちいつ食べられるのかな。こちらで元気で計算してくれな。ちょっとまだ怖いのかな。甘えたいもんね、ここもね。後輩がちょっと不満げな顔してるけど、ほら。えって。後輩遠くなったもんね。ばあちゃんに甘えてたのに。なんでお前入ってくんねん。あんた甘えるの。あんた甘えることがあるの。そうでしょ、別にね。あ、でも顔の大きさ全然違うな。